昔から地元の皆さん、行政の方々が残してくれた手つかずの自然、それが特に素晴らしいところだと思っています。秋は秋でやはり紅葉ですね。それから動物たちの食べるような木の実もたくさん落ちてますので、そういう子どもたちにも楽しんでいただけるところですね。